この技は受けが手の肘関節の部分を引いたとき、二箇条で手関節を締め、うつ伏せに制し抑える技である。右相反身に構え接近し、受けは肘を持ち引く。移動し当て身を入れ、横に移動しすり上げ肘を乗せ、締め、肘をずらし前進し切り下ろし、後ろの足からさらに前進をし完全にうつ伏せにし、向きを変え持ち替え肩を押さえる。受けは手の甲を上にし肘の部分を持ち引く。しては丸く移動しながら当て身を入れ、手を添え、やや横に移動しながら、左手は受けの肘を外側から撫でるようにし、肘を手首に乗せる。前進をし、手刀で相手の頭を切るようにし、二箇条を締める。締めた二箇条が緩まないように肘をずらし、前の足から前進しながら肘を返し、崩し、後ろの足から脇の下の方向に進みながら肘から外し、さらに前進をし完全にうつ伏せにし、向きを変え持ち替え肩を押さえる。この技は正座をした状態で受けが手の肘関節の部分を持ち引いたとき、二箇条で手関節を締めうつ伏せに制し押さえる技である。右相反身に構え接近し、正座法で正座をする。受けの引く力に合わせ丸く移動しながら当て身を入れ、手を添え、やや横に移動しながら肘を手首に乗せ、締め、肘をずらし切り下ろし、左膝から進みながら肘を持ち、さらに右膝を進めうつ伏せにし、向きを変え二箇条押に持ち替え肩を押さえる。引く力に合わせ左膝から丸く移動しながら手を返し当て身を入れ、手の甲を持ち横に移動しながら肘を乗せ二箇条を締め、ずらし前進しながら切り下ろし、肘から外しながら左膝右膝と進めうつ伏せにし、向きを変え持ち替え肩を押さえる。この技は受けが手の肘関節の部分を持ち押したとき、二箇条で手関節を締め、回転重心の移動によってうつ伏せに制し抑える技である。左逆半身に構え接近し、一同様受けは肘の部分を持ち押す。移動しながら当て身を入れ、手を添え、回転し肘を乗せ、締め、肘をずらし回転重心の移動でうつ伏せにし、肘から外し向きを変え持ち替え肩を押さえる。押す力に合わせ前の足から横に移動しながら手を返し当て身を入れ、手を添え肘に固定し方向を変え肘を乗せ二箇条に締める。
締めた二箇条が緩まないように肘をずらし、180度回転し崩し、さらに重心の移動し、受けを完全にうつ伏せにする。肘から手を外し、向きを変え、二箇条押さえに持ち替え、肩を押さえる。この技は正座をした状態で受けがし手の肘関節の部分を持ち押したとき、二箇条で手関節を締め、回転動作によってうつ伏せに制し押さえる技である。右相反身に構え接近し、正座法で正座をする。受けは肘の部分を持ち押す。し手は移動しながら当て身を入れ、方向を変え肘を手首に乗せ、二箇条を締め、肘をずらし後方270度回転しうつ伏せにし、肘から外し向きを変え持ち替え、肩を押さえる。受けの押す力に合わせ、左膝から横に移動しながら手を返し当て身を入れ、手を添え45度回転し肘を乗せ、締め、肘をずらし回転しうつ伏せにし、肘から外し向きを変え二箇条押さえで押さえる。この技は受けがし手の肩の付け根の部分を持ち引いたとき、二箇条で手関節を締め、うつ伏せに制し押さえる技である。右相反身に構え接近し、受けは右手でし手の肩の付け根の部分を持ち引く。移動しながら当て身を入れ、さらに横に移動しながら二箇条に持ち締め、前進し肘を切り下ろし、後ろの足から脇の下の方向に進みうつ伏せにし、肩から外し向きを変え持ち替え、肩を押さえる。受けは手の甲が上になるように肩を持ち引く。し手は丸く移動しながら当て身を入れ、手の甲を添え、やや横に移動しながら左手は受けの肘関節に腕を当てるようにする。前進し左手を滑らし肩で二箇条を締める。締めた二箇条が緩まないように前進をしながら、浮いてきた肘を途中で左手を当て切り下ろす。後ろの足から脇の下の方向に前進をし、さらに後ろ足から前進をしうつ伏せにし、肩から外し向きを変え二箇条押さえで押さえる。この技は正座をした状態で受けがし手の肩の付け根の部分を持ち引いたとき、二箇条で手関節を締め、うつ伏せに制し押さえる技である。右相反身に構え接近し、正座法で正座をする。
立ち技同様、受けは手の甲を上にし持ち引く。移動し当て身を入れ、手の甲に背を添え、移動しながら二箇条に一目、さらに前進をし肘を返し、左膝右膝と進め、受けをうつ伏せにし肩から外し二箇条押さえで押さえる。引く力に合わせしては左膝から丸く移動しながら手を返し当て身を入れる。手の甲を添え肩に固定し横に移動しながら肘に手を当て前進し締め、さらに前進をしながら肘を返し肩につけたまま押し込み、右膝を進めうつ伏せにし外し持ち替え二箇条押さえで押さえる。この技は